強さの弓張り。修行の成果、封印の念を討ち取らせていただきます。おつゆと名乗ったその女は、弥勒法師が施した刹那の封印を解いてしまう。眠りの夢の中でじっと私を見ていたあの目だ。血のたぎりはあやかしの暴走を生むわ。刹那強すぎるよ。次回、汎用の夜叉姫、奪われた封印、どうやったら刹那を止められる。